俺はランクアップマジックアージェントカオスフォースを発動。このカードは自分のモンスターエクシーズをランクアップさせカオスエクシーズを特殊召喚する。俺はランク8のヘブンズストリングスでオーバーレイ、1体のモンスターでオーバーレイネットワークを再構築。カオスエクシーズチェンジ、現れろカオスナンバーズ40。人類の英知の結晶で悪魔よ蘇れ。ギミックパレットデビルズストリングス。これが奴の新たなカオスナンバーズ。行くぜ亮がデビルズストリングスの効果発動。このモンスターはストリングカウンターの乗っているモンスター全てを破壊する。なんだとメロディーをまさか。そして破壊したモンスターの元々の攻撃力分のダメージを相手プレイヤーに与える。さあ俺の思いを食らって目を覚ませ。これがお前の思い。